江島さん、M&A 業界の一郎ですね。江島さん、二段階入りめっちゃ詳しいです。二段階入りっていうのは本当にこう人生をね、ハッピーにしてくれた、すごく素晴らしいスキルなんだけども。はい、皆さん、こんにちは。今回はですね、江島さんとお届けします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。一番最初だったのって、2、3年前ぐらいですよね。と前ですね、2017じゃないですかね。だから僕が M&A バンクを始めたぐらいの時に、そういえばね、IR ブティックのキムさんからのご紹介で、すごい人がいますっていうので、新橋で最初お会いさせていただいたんですよ。当時は M&A の、なんだろう、こう、どんどんヒットを重ねるぞと思ったんですけど、実は僕のレコードよりも圧倒的に江島さんの M&A のレコードがするから、その時に、あ、江島さん、M&A 業界の一郎ですね。だいぶ広まりました。絶対覚えてますね。皆さんね、見てない方ね、概要欄貼ってますんで、ぜひチェックしてみてくださいと。結構前なんで、なんか江島さん何者なのか、今ここはマレーシアなんですけど、クアラムプンなんですけど、江島さん何者なのかっていうのをちょっと教えてもらってもいいですか。1976年、宮崎県生まれで、大学から、東京に来てまして、2004年に、ROI という、覆面調査、飲食店向けの、覆面調査リサーチの会社を、創業しました。そこから年商、20億円ぐらいの時に、利益も出てましたので、家族でマレーシアに移住したのが11年前ですね。11年前ですね。で、そこの後ですね、海外の事業を私が担当して、日本の、企業は、当時の役員の方々に任せてまして、うん、じゃあこのまま MBO という形で、うん、ROI 社を当時の役員の方々に、お渡しするというエグジットの仕方を迎えたのが、2017年。6月になっております。で、当時が、大体12億ですね。株式会社12億で、売却をして、その後私は、海外で7社ほど会社を立ち上げて、そこの、バリューアップをかけて、ちょっとコロナがあったんで時期がずれてますけど、来年頭ぐらいからまた、売却をどんどん繰り返していこうと。っていう用意をしております。一度だけ一本量産しないと。で、僕最近動画で二段階エグジットっていうふうに言ってるじゃないですか。もうそれをもう結構初期の頃からもうすでに実施されていて、かつそれも結構かなりクロートなやり方でこうやられてるんですよね。もともとその ROI っていう会社の、株、吉村さんほぼほぼ持たれてた 85%、 85% 持たれていて、はい、それを企業に売るのではなく、ファンドにも売るとか CVC とかに売るとかするのではなく、自分たちでファンドを作っていって再出資してみたいな。なんかそうですね。その辺がちょっとなんか複雑だと思うんで教えてほしいです。したいかった理由がその、いろいろわがままなんですね。その、エグジットしたいというか、その会社の、ROI 社の仕事はもう あんまり、したくない。なぜかというともう伸びきってて、スタートアップ感はもうなかったんですよ。で、安定してるんですよ。だから会議でもあんまり発言する意義がなくて、ただ、そこの会社の企業価値が上がるのは知ってるので、そこの利益を上げたい、仕事はしたくない、利益を上げたい、で、お金があって、海外の事業をがっつりやりたい、で、子供がまだ8歳だったので、今から10年間は子供と過ごしたいみたいな、この4つを全部掛け合わせて、できることって何かなって考えて、で、一番その事業をで、この人に任せるとリターンが大きくなって、企業価値上がるなと思うのは、当時の役員だったんです。役員、なので、MBO という手法、で、リターンはもう1回もらいたいので、とはいえ、手元のお金も欲しいので、2段階エグジット。1回じゃなくてね。それを、独自でやろうと思って、りそな銀行さんが当時の MBO 論やってますみたいなのが出てたんですけど、普通に視点にの訪問に行くと、全然その走りも棒にもかからないことは、言ってるにも分からないみたいなことがあったので、ファイナンスアドバイザーをつけて、5つの条件全部を満たすような、リールに仕立ててくださいっていうと、MBO 論を使った、MBO を2段階エグジットでやるんですね。あ、なるほど。わかります。これかなりクロートですよ。絵を描いたのはどっかアドバイザーの人が描いたんですか、それとも江島さんなのか。最初はもう普通にネットで調べて、普通だけど MBO ってなんだっけと思って調べていって、非常上化するときにその、ね、絵が出てたので、それをイメージして、りそな銀行が非常上企業にも始めたんだっていうところから頭の中に入っていって、持っていったので、なんとなくのスキームは分かってたんですけど、もうちょっとそのメザインの発行だったりとか、メザインを作った資本性の、その BS の作り方とかところは
全くわからないのと、やっぱり銀行さんもその、収益が出てるのはわかるけど、信用を得るほどの、メンバーじゃないんだろうなっていう感覚があったので、うんうんうん、そこから先もファイナンシャルアドバイザーに戻したら、うん、まあ、思ってた絵がめっちゃ解像度が高く返ってきて、賛同する人たちが、MA の時に札を入れてきて、はい、コミュニケーションやっていくと、第三次公表明まで言われてたんですよ。だから第三次公表明、はい、第三次公表明ということができる、移行表明です、1回じゃないですか、うんうん、買い回すみたいな感じで、あ、そうそうそう、はいはい、移行表明出します、ね、そうなんですよ、移行表明出した後に彼らはもうそこからデリデリ入っていくと、うん、よりその解像度の高いその LBO のローンの組み方が分かってくるんです。あー、なるほどなるほど。だから、うん、3回出したのって結構 初めてだったらしくて、つまり、つまり手島さんが自分の会社 ROI をやられた時にその、先ほどの言ったこだわりのところを満たすためには銀行で MBO ローン、MBO ローンをやった方がいいよね。で、理想の銀行は有名じゃないですか。で、まあ、自分で行くとちょっといろいろなんか条件をこう満たすのとか手続きがちょっとプロに任せた方がいいよねっていうことで、アドバイザーを送りましたと。で、そこからじゃあファイナンサーを引っ張ってきて、じゃあ今度は蘇生するのをここをどっかのファンドとかじゃなくて、アドバイザーが来て、うん、連れてきたプレイヤーと、うん、ファンドを江島さんに作りましょう。あ、なるほど。じゃあこのアドバイザーの人がどっかファンドをつけて買収するための箱を、はい、SPC が、はい、SPC を作って、ここからじゃあその ROI の株を買いましょうみたいなスキーム。そうです。それは、江島さんの、再出資を前提としたの。あ、江島さんが再出資を前提とした。1回目以降今日も再出資をお願いします。はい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 、2回目は今度は資本制度を引っ張ってきて、うん、ビースをしっかり立てて企業価値を合わせますみたいな、うんうんうん、そこまでやりますっていうことで、3回目は私子会社を当時、3つぐらい持ってたので、うんうん、そこの、買い取りを江島さんにやってくださいみたいな、そこまでやると完成ですみたいなところで、3回分けていこうというのが、あって、うん、っていうところでやっぱ相当複雑だったと思うんですね。それってなんか最初意向表明があってデューディングしていく中で最後のところでこれはこうですねっていう話じゃなくて、なんかその3回に分けて意向表明する意味ってあるんですか？3回に分けてるから意図しなかったんです。あ、だからやってみたら彼らも3回出さなきゃいけなかった。あ、意向表明ってやっぱりこうステップだと思うんですよ、はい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 、最終的な契約クロージングの前にここまで行きますここまで行きますっていう、だから普通だったら1回やれば最終契約書とほぼ一致するはず、うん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 、なので彼らとしてもステップ踏まないとここから先本当進んでいいものなんだって、うんうんうん、があったので、相当、充電としては複雑だったし、はいはいはい、かといってその、結局、我々とファンドだけで決めれることじゃなくて、相手に一緒に銀行やる、うんうん、だから銀行とのコミュニケーションも充電しながらやらなきゃいけない。なるほど、なるほど、なるほど。だから最終で、出来上がり、こうなりますよが、ちょっとずつ見えてくるんだけど、そのたびごとに行こうと思って。一つの会社を買収するために作るファンドのことをターゲットファンドと言うんです、はい、ターゲットファンドを作ってそれで、まあ、買収する場合は結構手続きややこしいってことですね。要はややこしいし、うん、できるプレイヤー日本少ないと思いますね。あ、あれが、確か2017年だから、6年前だからあれから増えてくるとは思いますけど、年間でやられてる件数でいったら50件ないはずなんですよ、うんうん、これ皆さん分かります？すごくすんげーこうマニアックで難しいんですけど、だからだいたいファンドって、まあ、投資家からお金集めてこれいろんなお出資するけれども、あくまでもこの会社の買収のためだけに作るのがターゲットファンドってことですね。でそれをやってくれるのは日本でそんなにたくさんファンドでもないってことですよね。正確に言うと、やれる知識もあるってプレイヤーの人たちはいるんですよ。ただそれが今度は銀行がエルミネローローンを組んでくれるか、うん、ありきなので、そこに信頼できる信頼のある人間というのは少ないのと、うん、実績がある会社、うんうん、やっぱりこうその人がどうやって能力が高かったとしても実績があるので、うんうん、あとは今、もうすでに取引が例えばリスナーミンとかあって、うんうん、だったらこの会社を持ってくるってことはこの会社も人質だよねっていう、うんうん、だから彼らとっては、実績がある、今取引があるところが強くなるので、うん、立て付け上、理論上誰でもできるわけじゃないですか、うんうんうん、絵は描けてるし、文章もあるしみたいな、なんだけど、それに対して信頼を得られるだけのプレイヤーっていうのが銀行視点で見ると結構少ないだろうなっていう感じですね。なるほど。なんか、はいはい、ちょっと聞きたいんですけど、そもそも別に何かその一つの会社だけだったらそのターゲットファンドとか作らずに生株で再出資とかストップオプションとかでいいんじゃないかなって思っちゃうんですけど、なぜそのファンドを蘇生してそこでファンドから入れなきゃいけないっていう理由ってあるんですか？
ですね、生株で採取すると結局、もともと生株持ってるところに生株で採取するから何も変わってないことになるので、まず一つは、会社そうか、なんだよ、ね、そういうことか会社はまず成長させる、成長エンジンとして今のままだより、プロを入れた方がいいなっていう、はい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 、で NGO なんで、そのやっぱり、手島がこのまま持ってて会長職とかでやってしまっても、結局その引退したことにならないケースがやっぱ多いんです、見てて、はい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 、結局相談されるし、はい、意思決定しなきゃいけないし、誰かが辞めたら話を見つけるみたいな、それが嫌だったんで、まずは、私はもう経営に一切関わらない、はいはいはい、その代わり、より、バリューを上げてくれるであろうファンドを入れたっていうのが、大きな要因で、その段階で1回の、1回目の時期から現金が入ってくる、スキームを作ったんですね。でもう一個がちょっと先が見てて、IP ロスター取って株って売りにくいじゃないですか、ファンド持ってると、ファンドの中の一角投資家が取りて、もう一つが証券会社だったんですよ、このスキームをすごくよく考えられたなと思って、江島さん、IP ロスターとファンドの中で株売れるから、あ、なるほどなるほど、ファンドの中のやり取りだから売らなきゃいけないんで、はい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 、で IPO を我々第2回目のエリジット狙ってたので、2回目のエリジット後も現金化しやすい作りになってますというところが納得されたっていう、あ、だからその何株で持ってたらその出ますので、何パーセントじゃ最上層とかで出るし、株価にボラが出る可能性もあるぞけど、それは可能性がない、そうですね、そう、本当にやってる人がいなかったし、この話自体も、自分の中身の話をしてもほとんど誰も理解してない、そうっすよね、今でこそですけど、2段階エリジットとかって、なんかちゃんとみんなが伝わるようになってるんだなっていう、はいはいはい、ね、年末の島袋さんのやつ見て、ちょっと感慨深かったですね。もう、俺が先を言ってたぜみたいな感じですもんね。いや、なんかリアルに。先を言ってたぜっていうよりかは、ちっちゃい規模でよくやったなっていう。IP のサービスで、あ、そうそうそう、そうそうそう、そう、なんか確かにその箱系だったら分かるんですけど、ウェブのサービスでっていうのはなかなか珍しいですよね。そう、ただうちウェブのサービスなんですけど、まあね、サーズっぽいお金のもらい方も結構継続的な、LTV がめっちゃ高かったんで、まあ、確かに組み合わせは組みやすいですよね。あ、なるほどね。そう、もうね、15年ぐらいの実績があって、チャンネルとかも切れる、ね、計算できたし。はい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 、あ、そこも聞きたいんですけど、なんかウェブのサービスと発行物系とかだと、やっぱなんか違うんだ、評価違うじゃないですか。銀行とか、まあ、いろんな金融機関で計算しやすいですよ、発行物の方が。ウェブサービスって、なんかすごく跳ねる可能性もあるけど、まあ、将来の価値がちょっとなんか算出しにくいっていうところでいくと、やっぱその SaaS 系みたいなビジネス系だったから、かつ実績がすごい長年あったから、そういうスキームができた可能性も高いってことですね。そうですね、まあ、ビジネスモデルからすると、飲食店から毎月2万円もらうんですよ。でプラス、調査員を送り込むと、食事代の、70% が我々でもらえるんですね、でそのうち、20% が、我々の粗利になるんですよ、っていうモデルで、だから固定的な収入プラス、トランザクション費です、お金、送客をすればするほどお金が入ってくる、でプラス、営業でイニシャルで入ってくるのがボーンボーンと乗っかってくる、で、月初で、赤字になることがまずなかったんですよ。もう最初のこの、固定的な収益以上の反感費を絶対かけられた、だからもう毎月黒字なんですよ、でさらに、営業で入ってくると黒字、さらにトランザクション費でさらに黒字、っていうのがあったので、そこは安全性の高い、震災の時が一番まずかったんですね、東日本大震災、あ、はいはいはい、それからの、リカバリーもめちゃくちゃ早かったんで、そこはまた信頼になる、KPI の設定とかも結構分かりやすく、あとそのインターネットのビジネスを使っているんですけども、ユーザーが 100万人ぐらいなんですけど、まあ、100万人のユーザーとコンタクトがいつでも取れるくらいの資産をしてます。マレーシアもね、やっぱこの時間の、この時間です、この時間、シンガポールも4時5時とかね、やっぱスコール降りますもんね、だからこれ見てて、ウェブのサービスで例えばネットマーケティング系とか D2C の会社が同じようにできるのかっていうと、僕はなんか若干違うような気がしてて、そうですね、そうですね、江島さん2段階よりめっちゃ詳しいですこの動画でもね、ちょっとね、もう半分以上の人はちょっとなんてなってるかもしれないですよ。でも本当にこれ、まあ、とりあえず2段階エグジットを検討してる人は江島さん連絡した方がいいですもうなんかいろいろ話をしたいですね、本当にこう、自分ファイナンシャルアドバイザーのビジネスやってたりとかするんですけど、そのファイナンシャルアドバイザーだったとしても、どんなに良心的にやろうとしても限界があるなと思うんですけど、やっぱ本当にやらなきゃいけないことって、その事業主、その M&A
に対するリテラシーをめっちゃ上げないと、うんうんうん、幸せにならないなと思ってて、だから、うん、MA バックさんのやってること本当すごいなと思ってて、だから自分はもうあの、ね、自分の、受けた、すっげえ良かった二段階デジットの話全部と、うん、やってめっちゃ辛かったこともあって、うん、で下手すりゃ本当に会社なくなってたんじゃないかぐらいの、状況もあったんですね、うん、でそういったことって回避できたのかって回避できるはずなんですよ、うんうんうん、できなかったとしてもちゃんとそれを踏まえた上でやってほしいなってことがあって、うんうんうん、でこれやっぱりこうなんだろうな、こういう失敗してるケースも少ないからまだ、なかなか伝えられないことが多いと思うんですけども、自分はねきちんと失敗してそれをリカバリーした人間なんで気持ちよく話せるんですね、うん、なるほどね、ちゃんとうまくいったし失敗したままだったら何もあるね、あれもないんだけど、失敗を乗り切ってちゃんと、リターンっていう二段階デジタルっていうのは本当にこう人生をねあのハッピーにしてくれた、すごく素晴らしいスキルなんだけども、事業主としては全然、知り得ないような情報、うん、それ普通になんて真逆じゃないのみたいな話がすごくあるんですね、うんうんうん、金融側のロジックだったりとか政治家の作った効率的なロジックと、うん、我々が見ている、ビジネスのロジックと全く違うところがあって、うんうん、それがこう凝縮されている、MA が、2段階ロジックと。なるほど、なんかそうあの、まあ、今なんか言えること言えないことがあったりとかいう話いただいたじゃないですか。だから、まあ、全部多分話せないとは思うんですけれども、まあ、2段階ロジックでその気をつけるべきポイントなんか5つとか3つとか、 なんかそんなのがあればあのどういうところですかね、2段階ユーチットで気をつけるべきポイント。私と同じケースなんで GP と LP のその立て付けっていうところが GP と LP ですね。だからこれってあのもしかしたら知ってる人も多いかもしれないですけど、ファンドを創設した時に、GP と LP に分かれるんですよね。そうですね。で GP っていうのが、それを創設した人たちでしたっけ。GP が、ですね、無限責任といって最終的な責任を全部負わなきゃいけない、まあ、無限責任という名前とあのリスクを全部負わなきゃいけない、リスクを負う人たちが、うんうん、なので、まあ、この人たちがいわゆるそのファンドマネージャープロですね、運用する人ですね。そうです、うんうん、で LP というのが、我々のような2段階エグジットで投資家として、投資家側に入っている人たち、お金を出す人ですよね。す GP と LP に基本的にファンドはこう分かれてます。あ、そうですね、はいはいはい、ってあるんですけど、その立て付けがどういう、立て付けになっているかっていうところが、うん、ちゃんとあの LPS 契約書っていうネットで調べて、LPS 契約書、はい、うんうん、経産省から、これが雛形だって出てるものがありますので、ちょっとそれぐらいは読んでおいた方がいいって、うんうん、まああのね、まあ、これはもう事実の話なんですけど、投資家 LP としては投資家なので、うん、投資家保護という観点からいろいろ守られてるって私勝手に思ったんですよ。うん、だからお金いりますからね。そうだから、うんうん、まあ、拒否権があるとか、うんうんうん、決定権があるとか思ってたんですけど、あのこれ一切ないんですよ。だから例えばバンド今回、じゃあ20億で創生しましたと、11億入れましたってなると、まあ、過半数持ってるじゃないですか。だから結構コントロール効くんじゃないかなって思いがちなんですけど、そうですね、私もディール終わってから気づいたんですけど、はい、決定権ないです。決定権がないです。1ミリもないです。1ミリもない。え、どういうことどういうこと、そうなんだ。株だったら、まあ、それは全然なんかあるじゃないですか。それは全く違うロジック。事件付けじゃないんです。違うロジック。でこれは私も本当に恥ずかしい話なんですけど、知らずに進めていて、なので私 80% 持ってたので、まあ、80% ですね、80% 持ってたので、まあまあ 67% 以上って頭にあったので、まあまあ、 あの安心して任せられるなと思ったら、ディール終わって1年以内ぐらいにちょっとあのやり取りが GP とあった時に、 GP の方から「いや島さんの決定権ないですよ実は」みたいな、実はって言うからもともと契約書的にないし、っていうのがあって知りませんでした。ああ、じゃあこれめっちゃ注意で、その売却しました、だから2段階ぐちとだから再出資しましょう、ファンドを作って入れましょうってなった時に、じゃあこんだけの20億ぐらいのファンドでもう変な話半分以上なんなら 90% 入れてくださいみたいなってなると、あの俺ほぼコントロール効くんじゃないのってなんか思っちゃうから、知らなくて入れそう。そうですね、それはすごく難しくて、うん、入れれば入れるほど、うん、レバレッジローンというのが銀行から引けるんですよ。うんうんうん、なので、比率入れれば入れるほど売却した後のレバレッジがかかってるんですね、うん、うちの場合だとどれくらいだったのかな、ちょっと数字定かじゃないですけど、3億5000万入れて、レバレッジローンが10何億じゃないのかな、ほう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 、でも今度売却した時ってこの3億が企業価値にそのまま打ち当たるんで、うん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 、レバレッジはめっちゃかかるんですよ。なんですけど、うん、決定権はない決定権ないって結構、じゃあもう変な話、このバンドを解散しますとか、このバンドをじゃあ他にユーチューブしますとか言われたら、あ、はい、ちょっと待ってとか言えなくないですか。そうですよね、
ちょっと待って、理論上言えないですね。まあ、日本でそういうケースってほとんど起きないんですよ。先ほどお伝えしたように、そのプレイヤーが少ないボール、そのね、少ないプレイヤーの中で、そのレプテーションリスクってめちゃあるじゃないですか。だから、みんな絶対悪いことしないよねっていうのがついてます。なるほど。そう。だからこそ、その希少性があって、その悪いことする人たちがいないんだみたいな。反則だなんですよ。で、ただ、理論上やろうと思えば、できるような契約書にはなってます。契約書的にはできないですよ。契約書的にはできないんですけど、その契約書の抜け道っていうのはめっちゃあるんだな、怖っと思って、感じたことがあるんですよ。じゃあその最初の人はじゃあファンドでっていう人はちょっとちゃんといろいろ調べて、いろんなこうなんですかね、聞ける人だったりとかそういう人たちとちゃんとコネクションっていうかこれ、ね、相談して進めた方が良さそうですね。そうですね、聞ける人が少ないと思うんですよ。あ、そうそうそう、確かに。FBO で、レバレッジローン使った、2段階エグジットをやってる人間ってすごく少ないんで、しかもうまくいってると全くこう何も考えずにうまくいくケースってあるんですよ。別に意思決定しなくてもめっちゃいいところに見つけてくれてうまくいきましたってなったら、投資家側、事業主側にとって不利な状況があるって気づかないまま進むケースってあると思うんですよ。なるほど。自分だってそれじゃん知らないまま終わるケースありますからね。自分がやった時って、ファイナンシャルアドバイザー使いましたって話を誰かにした時に、先輩何どっちでした、仲介でした、ファイナンシャルアドバイザーでしたみたいな、ファイナンシャルアドバイザーやっぱいいっすよねみたいな話をしたら、何それって言われましたね。あ、なるほど。MA のエグジット終わってる、はい、市場が、はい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 、調べたことは MA バンクで、実は結構みんな知ったんだと思うんですよ。あー、よかったのかな、社会的に。よかった中華いいっすからね。あ、そうです。FA は FA でよさそうで、ただ分かった上で選ぶかどうかは別の話ですから、ね、あ、そう、確かに確かに。そうなるほどね。結構だから、知らないで終わるケースあるんだなっていう。はいはいはい、面白いです。そう、自分はね、運良くていうか、運悪く、なんか良くないケースちょっとぶち当たっちゃったからよく調べてみて、研究してみて、で、当時のファイナンシャルアドバイザーとか、当時の役員とか、当時の弁護士さんと、なんでこんなにことになってるんだっていうところから振り返ると、あ、こういう立て付けだったんですね。投資家保護ではなく、その GP の、権限をしっかり渡すことによって、ファンドの、成功確率が高くなるっていう状況になったっていう。それが日本のエコシステム、スタートアップエコシステムに寄与するってことで作られた法律っていう。なんとみたいな。で、ちなみに他はなんか2段階エグジットで気をつけるべきポイント、ここ気をつけといた方がいいよ。そう、自分は良かったケースですけども、だから1回目のエグジットで、そんなに根をつけずにやったのは結構良かったかなと思ってて、その、どういうこと？ 1 回目根をつけずに。1回目のように、今日ちょっと資料を振り返ったんですけど、なんか本当良かったなというか、なんかちゃんとみんなが理解してくれて、なんかこのディールをしっかりまとめたいとか、ディール終わった後も業績めっちゃ上がったし、カレー屋さんっていう店舗。こっちで？はい。今じゃあカレー屋さんなんですか？今カレー屋さんの顔もある。の顔もあります。今すぐ会社を売却する予定がなくても、ぜひサロンに入って M&A、そして IPO を勉強しませんか？将来必ず役に立つと思います。ぜひ M&A バンクサロンでお会いしましょう。